発じゃ足りないのかい。2発目をおかわりしたい。3度目の正直なんてない。死の子の言うなよろくでもない。歌るような暑さが鬱陶しい。夜は薄着の天使が想像しい。露出ばかり増えるんじゃ意味ないね。本当の意味での祭りはこれからさ。やけどするくらい